違いなく。そこだけ安心してください。皆さん、どうも、はじめまして、にしあんです。今日はですね、ボクシングの、年末に行われました、井岡カストチャンピオンの、タトゥー問題について、ちょっと語ろうと思います。まあ、言いたいことは、まあ、前々から知ってて、試合もね、いい試合で、おお、すごいなっていう感じで、見てて、自分も感動したんですが、で、さあ、ここ2、3日でね、タトゥー問題で炎上してまして、で、まあ、いろいろネットを見てると、まあ、そんなんいいじゃないっていう賛成派と、日本はやっぱそういうのはダメっていうね、反対派の意見もありまして、まあ、日本はね、タトゥーイコール入れ墨イコールヤクザというやっぱ文化がちょっとあるので、まあ、どちらかというとタトゥーはやっぱ反対という意見の方が多いかなという印象を受けました。で、私はどう思ったかと言いますと、ぶっちゃけ、どうでもよくねって思いますね。ほんとにどうでもいいわ。どうでもよくね。そうもね。って思いました。ありがとう。よかったら、チャンネル登録と、高評価、よろしくお願いします。